トクリームの材料はこちらです。卵黄、砂糖、薄力粉、コーンスターチ、牛乳、無塩バターです。まず卵黄と砂糖を混ぜます。少し白っぽくなるくらいまでよく混ぜます。はい、このくらいで OK です。薄力粉とコーンスターチをふるいます。ダマになりやすいのでこれはふるっといた方がいいです。そしたらまたよく混ぜます。よく混ざったらここに牛乳を加えます。半分くらい。2回に分けて入れました。はい、OK です。はい、シリコンラップをかけます。600ワットでまず1分30秒加熱します。はい、1分30秒加熱しました。こんな感じですね。これをガッと混ぜます。はい、このくらい滑らかになったら OK です。はい、ではまたラップをかけて、次は600ワットで1分20秒から30秒くらい様子を見て加熱します。1分20秒加熱しました。おお、結構固まってる。また混ぜます。そして熱いうちにバター入れます。はい、滑らかになりました。普通はねバニラエッセンス入れるんだけど、私はラム酒を入れます、ね、レーズンとよく合うでしょ。このくらい。もちろんバニラエッセンスでもいいですし、他のリキュールでも美味しくできると思います。おー、いい香り。はい、これで完成です。すぐに使うときは容器に移さないでいいんですけど、これはね明日使いますので容器に移しました。で、表面にぴったりラップをくっつけます。で、急速に冷やしたいので上にこういうね保冷剤を敷いたり、あと氷水に当てたりして、それで冷やして、冷めたら冷蔵庫で保管します。